コカトリスを焼いただけのものがこれほどうまいとはな。皮目からじっくり焼いてパリパリにするのがコツだよ。レモンバターソースにちょっとだけ醤油を垂らすのが俺のこだわり。ロックバードよりあっさりしているが、これはこれでうまい。鶏肉と合鴨みたいな感じかな。どっちもそれなりのうまさがあるけど。ロックバードもまた買ってこよう。そういえばフェルって魔物を狩るときは魔法を使うわけ？そうだな。爪や牙も使うが、雑魚を一時に片付ける場合は魔法の方が効率がいい。ほうほう。その中でも得意なのがニンリル様の加護がある風魔法なのだ。本物の魔法だ。初めて見た。お主にかけた結界も魔法だぞ。いや、いまいちピンとこなくてさ。魔法って俺も使えるようになるかな？魔力があれば使えるだろう。魔力。お、一応俺も魔力はあるらしいけど、どうやって使うんだ？どうって使おうと思えば使えるだろう。だから風魔法を使いたいならばそう念じれば使えるし、火魔法を使いたいならばそう念じれば良いだけだ。感覚派の天才か。フェルに聞いた俺が間違いだった。念じればか。イメージが大切ってことかな。火の魔法、火の玉、これだ！ファイヤーボール！何をやっておるのだ？魔力を体内に巡らせねば使えんぞ。どういうこと？言葉で伝えるのは難しい。我の体に魔力を巡らせる。触れて感じ取れ。なんかあったかい。分かったか？なんとなく。ならばあとは訓練あるのみだ。よし、やるぞ！俺はやる。できる。ファイヤーボール！しょぼ！この程度とは。なんだよ。漫然と訓練しているだけでは上達が遅いのも当然か。どれ、実戦で慣れてみてはどうだ？魔物と戦うってこと？剣だってろくに使ったことないのに。まともに戦えっこないって。やってみなければわからんだろう。でも怪我とかしたら嫌だし。多少の負傷は織り込み済みではないのか？痛いし怖いし。ちょっと行くぞ！ちょっと無理絶対無理！あのゴブリンがちょうどよかろう。撃ってみろ。いくらなんでも無理でしょう。いいから早く撃て。一匹だけならともかくあんなにいるんだぞ。腰抜けが。お主が行かぬなら我が行くぞ。これで戦わざるを得ないだろう。撃ちまくって体で覚えるのだ。我はもっと上位のゴブリンでも勝ってくる。一人にするなよ！仕留めなし！ファイヤーボール！よし、効いてる。あとは距離を取りつつ撃ち続けるぞ。配信だ。結界魔法助かった。これなら大丈夫じゃない。とにかく撃つんだ。ファイヤーボール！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  ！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 
ったこれが俺の理想のファイヤーボール。力が入らない。まだゴブリンが。やればできるではないか。フェル、あとは頼む。うわあ、ゴブリン。やっと起きたか。どうだ実戦は。ためになっただろう。あんなひどい目に合わせといてよく言うぜ。当分夢に出るレベルだっての。何を言うか。お主が最後に放ったファイヤーボールはなかなか良かったぞ。え？魔法が扱えるようになったのも我のおかげだな。自画自賛かよ。だいたい初心者の相手は1匹とか2匹から地道に始めるべきだろ。それをゴブリンの大集落に放り込みやがって。はっ、お主があの程度の魔法レベルでもたもたしているのが悪いのだ。お主。レベルが上がっているな。え、マジで？やった！ステータス値がアップして秘魔法も増えてるぞ。意外にこれをやろう。でかいゴブリン！このゴブリンキングには魔石がある。ゴブリンは食えないし何の役にも立たんが、わざわざ持ってきてやったのだ。ああ、魔石か。そういえばそういうのあったな。我くらいになると魔石持ちかどうかは見ればわかる。すごいな。魔石は金になるのだろ？そういう話だったね。それならば異世界の地層で我をねぎらうべきではないのか？例えば和牛とやらで、例えば和牛とやらで。はあ！前に買い取りしてもらった時の金も肉もまだまだ残ってるし、ごちそうは当分ありません。特に和牛はない。ネバー！今日のところは諦めよう。しかし腹は減ったぞ。はいはい。まったく贅沢を覚えさせるんじゃなかった。あれ？何をふざけている？違う。なんだこのだるさ。これが魔力切れってやつか。今日は料理休み。疲れた時こそ甘いものってな。変わった匂いがするが、肉ではないのか？肉がいい。ベルは疲労困憊の俺に食事の用意をさせるんだ。発酵バターのメロンパンか。糖分が体に染みる。これはこれで豆を甘く煮詰めたものか。初めて食すがなかなかだ。こっちは乳が入っているのか。濃い乳だな。ほろ苦くこってりとした甘さだ。どれもうまいぞ。おかわり。お前甘いのもいけるのかよ。甘いものばっかり食べてると糖尿とか虫歯になるぞ。肉が食えなくなるんだぞ。我が病気になどなるものか。ってすごい自信だな。自信ではなく事実に過ぎん。我には風の女神ニンリル様の大いなる加護があるのだ。加護？神の加護の下では毒や病気はもちろんあらゆる状態異常が無効化される。そうなの？フェルが風魔法が得意だっていうのは。我が生まれ持った素質はもちろんだが、ニンリル様のお力でさらにうまく扱えるようになったのだ。もっともそうやすやすと加護を授かれるわけではないのだがな。そりゃそうだろ。加護があるってだけでチートやん。そもそもフェルなんて加護がなくてもめちゃくちゃ強いし、俺こそ加護が必要なんじゃない？神様、仏様、誰でもいいから俺に加護をください。
違うんです。魔物じゃなくてジューマなんです。ジューマだと？これギルドカードです。確かにジューマのようだが、こいつはグレートウルフか。 E ランクの駆け出し冒険者がよく A ランクの魔物をジューマにできたな。おい、運よく勘違いしてくれてる方が好都合だからな。ここはその設定で。我はグレートウルフではない。なんだ？いや、なんでもないです。しかしグレートウルフじゃ騒ぎになるのも無理はない。他の町でも気をつけろよ。はい、それはもう。だから我はグレートウルフなどではない。これは念話だ。10魔契約を結んだ者同士は声に出さずとも話ができるのだ。初耳なんですけど。これまでは必要なかっただろう。お、一応気を使ってくれてるのね。どうした？聞いているのか？ああ、すみません。何でしたっけ？何か事故や事件を起こせば主であるお前が罰せられることになる。被害によっては死罪や奴隷落ちだってあり得るからな。十分気をつけるように。異世界怖い。承知しました。それにしても大きな町だな。ここならあれがあるかな。あれとは何だ？地図だよ。このまま行き当たりばったりってわけにはいかないだろ。探してくるからここで待っててくれ。どこに行くのだ？いつ頃帰ってくるのだ？見つかったら帰ってくるって。今日中に見つからなかったらどうなるのだ？夕方には帰ってくるって。いちいち細かくて束縛男みたいになってるぞ。束縛男とやら何かは知らぬが、バカにされていることはわかるぞ。はいはい、とにかくおとなしくしててくれよな。地図コーナーはと、お、これはこれ欲しいかも。すみません、これいくらですか？ああ、金貨7枚だ。高っ。無理。それは紙を使った貴重な本だよ。高くて当たり前だろ。紙が貴重品なのか。ちなみにこちらで世界地図の取り扱いなんかは？はあ、本屋にそんなもの置いてあるわけがないだろう。国家の重大機密だぞ。そう言われるとそうですね。戦争とかするわけじゃないから大雑把なものでいいんだけどな。そうだ、この町の大きさなら図書館があるはず。何か少しでも。閉館時間ですよ。わからなかった。入館料銀貨2枚も取ったくせに。遅い。ごめんごめん。腹が減った。減りすぎた。すぐ作るから機嫌直せって。すぐとはいつだ？またフェルがめんどくさくなってる。仕方ない。なんだそれは？焼き鳥ととんかつだよ。こっちで言うとロックバードやコカトリスを串に刺して焼いたものと、レッドボアやオークの肉に衣をつけて油で揚げたものになるかな。甘いタレと塩味の2種類があるな。これはいい。肉の種類もいろいろあるから味わって食べてくれよ。淡白な味わいからコリサクッとした食感のものに、くにゅくにゅと面白い歯ごたえのものまで、実に多種多様だな。とんかつはどうだ？味わいはこの前食べたメンチカツとやらに似ているが、一枚肉なのか。ただ焼いただけのものもいいが、衣と肉の相性がたまらん。そりゃよかった。フェルさんの機嫌が治って何よりだよ。おお。俺はヒレカツをソースに浸してご飯にうずめる。
こうすると冷めてたヒレカツが温まってご飯にもソースが染み込む。しばらくしたら満を持して白米ソースヒレカツゴールデントリオだな。それもうまそうだな。まだ食うのか？ネットスーパーの食べ物はあんまり食わせたくないんだけどな。全く足りぬ。居酒屋か。ちょっと怖いけど。少しお話を伺いたいんですけど、よろしいですか？なんだお前。すみません。こちらの人たちにお酒をお願いします。おお、よくわかってんじゃねえか。おごってくれるなら話は別だ。で、何が聞きたい？私は旅商人のようなものなのですが、仕事を始めてまだ日が浅いんです。なので経験豊富な皆さんにお国事情なんかを聞ければありがたいなと思いまして。なんだ、そういうことか。なら俺たちに聞いてきたのは正解だな。私はレイセヘル王国から来まして、初めて訪れた外国がこのフェーネン王国なんですよ。レイセヘルね。今の国王になってからひどいって話じゃねえか。領土拡大路線に突っ走ってあちこちで戦が絶えねえ。情勢が落ち着いてるのは東方のエルマン王国とレオンハルト王国だな。おまけにどっちの国もダンジョンが多いからな。冒険者として旨味があるってもんや。なるほど。出たよダンジョン。興味はあるけど入りたいとは思わないな。命大事にだぜ。どっちに行こうとやっぱり地図がいるか。なんだお前、地図持ってないのか？やばくないか？探してるんですがなかなか手に入らなくて、大まかなものでもあれば助かるんですが。実はな、ここだけの話、俺たちは地図を持ってる。本当ですか？これだ。親しかった先輩冒険者が譲ってくれたもんでな。そうそう、引退するときに。特別にな。あんたになら譲ってやってもいい。俺たちもう頭に入ってるからな。貴重な紙でできた地図だが、おごってもらった恩義もあるし。大負けに負けて金貨1枚でどうだ？このチャンスを逃したら今度いつ手に入るか分かんないぜ。冒険者の俺たちが言うんだ。わかりました。ぜひ譲ってください。気をつけてな。またどこかで会えるといいな。ありがとうございました。おいおい、お前ら笑っちゃ悪いだろうが。俺に何か？悪い悪い。あんた地図買ってたろ？これだよな。ちなみにこれ冒険者ギルドじゃ銀貨1枚で売ってるからな。騙された。何言ってんだ。騙される方が悪い。ごもっともです。生き馬の目を抜くってこういうことだよな。金貨1枚。金などまた稼げばよかろう。で、それもそうか。東に行きたいんだけど、地図によると海に面したとこみたいだな。海ならシーサーペントやらクラーケンもまたうまいぞ。魚介類みたいに気軽に言うなよ。ま、いいことも悪いことも含めて異世界旅だな。
外で晩酌なんてキャンプみたいだな。キャンプとやらはいつもこんな魚が食えるのか？どうだろう。向こうだです。フェルが肉肉言うから毎日肉料理ばかり。よく飽きないよな。風の女神は甘味がお好き。魚だって焼いちゃうからな。